今回のこのビデオではスピンアプローチ完全マスターレッスンをお届けいたします。皆さんこんにちは。本日はアプローチで低い球の出だしからスピンをかける打ち方をご紹介します。通常スピンをかけるというとボールを止めるというとスタンスをこのように広く取りボールを左足寄りに置いてフェースを開いてこのように構えて打つロブショットを思い描くかと思います。ただ今回は低い打ち出しでスピンをかけるということですのでこの全く逆の動きをしていきます。まずボールのポジションは真ん中やや右にセットします。ボールと体の距離感は近くしていきます。近くしてクラブを短く握ります。アドレスでこのように近く立つことによってスイングが縦振りのスイングになってきます。このようにすることで少しクラブが鋭角に入りやすくなり球の出だしはまず低くなってきます。ここで少しクラブをフェース面を右に向けます。時計の針でいうと1時ぐらいに向けていきます。このポジションからまっすぐ打ち上げて打っていきます。このようにすることで簡単に低い球の出だしでスピンをかけることができます。アドレスに一つ工夫を加えて低い球の出だしでスピンをかけてみてください。以上で終わります。